ちょっともういい時間なのかな、10時半ってとこですね。まあ、ちょっと早いんですけど、この辺りでご飯食べていきたいと思います。危ない危ない、燃える燃える。串が燃える。
ウインナーの方良さそうなんで食べていきたいと思います。こっちちょっと避難させとくか。お、いただきます。うまい。いやー、こんなん絶対うまいでしょう。いただきます。うん、うまい。最高。あー、うまかったです。ごちそうさまでした。パーコーレーターでコーヒーでも沸かしたいと思います。こんなもんかな。どんくらいが飲み頃なんだろう、パーコレーターって。色が変わったんで多分大丈夫だと思うんですけど。いただきます。あっち
そりゃそうだ、煮立ってんもんな。うん、うまい。ちょっと味が濃いですけど、味が濃くて苦味が強いのかな。でもまあ美味しいですね。